ざわの七夕だば、てんでの七夕どだば、てんげすきるつかんそのな。ああ、それでも漫才大小100バリの移動6個下げられてな、番組になれば風情あって子供の頃さ書いてあった気持ちになるんさ。毎年8月の6室の風俗画館やるな男子を、ちょーっと秋田の関東の終わりの方とはちょっと重ならんさ。由来はんすよ。江戸時代に佐竹の5代目の吉安子さ、もめっこになってきた姫が、小杉の短冊子さ、京への土産への思いを書いたなだっていう話なんす。それを青竹さ、飾り付けたのが始まりなんす。湯沢のまずの目抜き通りさ、なんだか、千手の七夕さ、似た読んだくす玉っ子だのは華やかだ。短冊子つけた四角い道路っ子が、パラッパー並ぶんす。誰かいた行くのかわからねえのも、あの江戸の子が隠れた行くの素晴らしいこと。日暮れて夜になれば、その一家、ふわーっと浮かび上がってんしは、半ず切り出す。